フィルムを虚空に通しまた戻す。何言ってんの、マジわけわからんこと言うわこいつ。お前視界って何、お前俺の視界、俺のお前部屋まで来てんちゃうやんな。びっくりしたわ、なんかお前俺の視界って、お前俺の視野角も限られてるからよ。なあね、変なフィルムって何すんねん、こんな。何、これを持っていけって言ってんの。ちょ待って、じゃあ画面切り替えるわ。はい、ではデスクトップが映ってると思いますけれども、これを何かするってこと。これを例えばじゃあこう右いっぱいこういって、うわすげえ、何この機能。やばない、なんかちょっとこう、あこぶわ、なんかめっちゃ怖ない、なんでこんなことできんの。まあ、すごいね、63014なんだ、とにかく。ああそうなんだ、わかりました、画面切り替えます。じゃあでは63014覚えておきましょう。63014ですね。これをどこかに打ち込む必要がある。もしかしてこことか、このでも機械別になんかするとこないですよね。鉄の大きな塊が壁に埋め込まれている。多分ドアが、ドアか金庫みたいなものだと思う。真ん中に小さい画面があるよ。画面があるよ。画面って何。右側のルートはこんなものかというところですね。 OK です。じゃ あ今度は下側に行ってみようかな。今一応やらなあかんことは、もうちょっと忘れかけたけど、ボタンを作るってことやから、エレベーターのボタンを作ってますから今。だからテープとかもね、なんかで使うんでしょうけど、今はまずこっちとか行ったことないね。あ、下も行かれてるな。あ、いろいろあるね。あ、右側行けへんのね、こっちか。ん、一方通行な感じがしますね。行けるとこ進んでいくしかなさそうで。あ、食堂か、あれは人か、人っぽいよ。あなたは、お、いや、こんばんは。どうして誰もいないの。普通はカフェって人がいっぱいいるよ。まあね、でも今日はすごく暇でさ。地上と行き来するエレベーターが壊れてるから。そうらしいね。最近街のインフラの被害が拡大してるのさ。連絡通路や階段があちこちで壊れ出してて、もう頼りになる移動手段はあのエレベーターしかない。まあそれすらも今となっては、まあとにかくここに落ちてるから、これゲットしておこうか。缶のコーヒー缶、あ、これあれか、缶のコーヒー缶がボタンになるのか。これコーヒーグラウンドと書かれている。これとハサミってどう。あ、これでボタンが作れるかも。うん、切り抜いて長方形に折りたたんで工作みたいだね。こんなに単純なわけないよね。どうやってエレベーターに接続したらいいんだろう。とりあえずやってみよう。これでボタンができたと。これとこれってどう。磁石はアルミにくっつかないけど、あ、磁石を中に折り込んだらどうかな。どういうこと。どうにかくっついてる。これでいいかな。え、磁気を帯びたボタン、磁石が緩く付着したボタンで、緩くじゃダメだってことやな。これでおそらくセロハンテープみたいな、ガムテープね、なんかそのテープみたいなやつをこの上からへばりつけてしっかり固定するボタンにするんちゃう。おっしゃ、お待たせ。これ引っ付けてくれへんか。テープで貼り合わせないとバラバラになっちゃうね。ナイスアイディア、ワイワイ。うん、 Thank you。 これでできた、テープが貼られたボタン。よし、じゃあこれを持って、これでもうええんか。一回これで変えてみますか。ちょっと気になるのが、エレベーターから向かって左側の下があったかどうかというのが気になってるんで、ちょっと行き過ぎてこの左下見てみましょう。ここは、ここもほら行けそうですよね。あ、行けるよね。ここも一応、あ、寝るとこか。寝とくか、ニコ一回寝とけお前。おう、お昼寝、うん、お昼寝っていうか、まあ一生お昼寝になってまうけど。あ、せや、綺麗にやったな。これ何、お母さんか。お母さんっぽいよ。え、お母さん、え、なんかすごいな。俺な、今ちょっと気づいたんですけど、この右手ってことやろ、これ、お母さん。右手ってことはさ、ものすごい横から、なんていうの、水にちょっと横長の石をこう、ぴょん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 って飛ぶようにするみたいな感じで、右にこう、スライドして出してきてんねんな。いいな、お前のお母さん変わってんな、なんか。こんな食べられへんよ、僕。って言ってんのかな、それな。うん、でも食べちゃうんだって言ってね。かわいらしいわ。なんかやっぱ猫みたいな目なんねんね、それね。うん、どうした。
うん、いや夢見たね。ママがいたよ。見えた？うん、ちょっとだけ見えた。はい。パンケーキ作ってくれた。多分ミーの誕生日だった。ああ、そうなんや。だって誕生日にはみんな一番好きな食べ物がもらえるでしょ。いや、俺ほうれん草のおひたしだったで、俺誕生日の時。しかもたくさん。神様にも誕生日はあるの？でもあるよ。3月27日で神様の誕生日。うん、そうよ。一番好きな食べ物はね、うん、パンケーキじゃないと、まあ、餃子か。でも一番好きって言われたらちょっと神様迷っちゃうな。なんやろね、カニ、しゃぶしゃぶも好きやしね。でも焼肉かな。焼肉かもしれん。そもそもパンケーキは嫌い。別に甘いのはそんなにいいです。パンでいいです。ケーキじゃなくて。うん。でも本当は美味しいよ。本当も嘘もないけどね。ママが作るパンケーキは最高だよ。すごく美味しい麺料理を作るご近所さんもいるんだ。あ、それにパンをたくさん作るご近所さんも。神様にはご近所さんは一応いるよ。うん。すごい生活騒音についての、うん、問題が今発生してるね。その人たちは食べ物を分けてくれないな。全然そんなもう分けてもらうことないよ。いやいや、優しいとかじゃなくてね、迷惑かけてるんこっちだから。ご近所さんとママで交代しながら毎日村にいる人全員の食べ物を。ああ、そうなんや。他のみんなで交代して雑用とか小さい子のお世話もしてる。ほー、ミーはもうお世話してもらわなくても大丈夫だけどね。大人になったからみんなの役に立てる。なったん、もうみんなに会いたいな。最後に会ったのいつだろう。心配してるかな。あ、役に立てるといえばもうそろそろ行かなくちゃ。そうやね。まあでも偉いね、ニコはね。ということを考えるというか、なんかな、まあ村とかでそういうのがありがちなことなのかな、ちょっとわからないですけど。でもそういう、まあ仲良しのご近所さんっていうのはいて損はないですよね。さあ、ではここ使っていきましょう。うまくいくといいな。ん？動いた？おお、あかんわ、あかんわ。おお、あかんかったか。再起動中。続行するにはセキュリティコードの入力。あー、何やったっけ。こんなことは初めてだ。四角形のこと？え？見たでしょ？ドアのとこに出てきて、それで。あー、いや、あの四角形はいつものことだよ。俺が言ってるのはセキュリティコードのことさ。でも考えてみれば、エレベーターがこんな風に壊れたのは初めてだしな。うん。コードを探しに行った方がいいかもね、ワイワイ。あ、ならばちょっと、もう一回見ときましょう。63014ね。63014。はいはい。じゃあこれ、押します。え、押せない。あれ？あ、ここか。ここ、6、6、6、3。はい。63014。はい、これ、63014。どう？え、これって、何の番号？ちなみに。なんか、そう、ないよね。そう、俺のなんかのデータってことないよね。うまくいった。何をしたのかは知らないが、とにかく動いたぞ。よくやったな。君は天才だよ。まあ、ワイワイにも手伝ってもらったから。あ、そうか。あ、そうかじゃった。お前。知らんやん、絶対俺のこと。さて、準備はいいかい？先に入って待ってるよ。あいつは、なんなん？仲間でいいの？あ、開けておいてくれてありがとう。いいよ、飲んな。なんかボンボン進んでいくよね。上の水とかはあげんでええんかな？あ、ちょっと気まずいんか。なんかあるよな、たまにな。何階ですかとか言って、7階お願いしますって言って、なんか言うたりする会話とかないとな。結構時間かかるな。うん。なんてこった、エレベーターの中で救世主や本物の神様と一緒だなんて気まずすぎる。お前なんかあかんやつなんか。あ、暇つぶしにおしゃべりする？聞こえたのか。あ、いや、いいぞ。よし、ワイワイ、何を聞こうかな。ああ、そうやな。じゃあ、まあちょっと彼の仕事について聞いてみる？うん。すごく忙しそうよね、確かに。なんかパンチンググローブみたいにつけてね。大体は電灯を修理してる。ああ、修理業者の方。でも今は高エネルギー蛍光体が必要な建物に、それを補充しに届けに行ったりもしている。ああ、高エネルギー？ほら、超濃縮された光るやつだよ。工場で加工してあげなきゃいけないが、町の大部分の動力源になってる。前までは配達ロボットがそれを。はあ、最近はみんな故障しちゃってるだろ。だから修理が終わるまではその分たくさん仕事しなきゃいけないんだ。ずいぶん長いこと寝てないな。修理はいつ終わるの？さあな、研究所にいる科学者次第だ。
でも最近何かに相当気をもんでるみたいなんだ。そうなの？頭のいい連中までそうなっちまうのは良くない兆候だな。なんか悪い人ではなさそうな気するんやけどな、この町について。うん、めっちゃでかいね。見かけより小さいさ。近頃人も増えてきたし、最初の方は不毛の地から避難者が来てたが、今じゃ渓谷の連中も引っ越してきてる。あ、鳥の人ね。はいはい。ここの方が安全なんだ。まあ安息の地なんかじゃ決してないけどな。さっき見た四角形のやつあるだろ。ここでは他のどこよりも多く発生するらしい。へえ。幸い町のインフラ設備にしか影響がないみたいだけど、大地そのものはまだ持ちこたえてる。よかったよ。だってここは大地がもともとあんまりないからさ。大地があんまりないってどういうことよね。じゃああとは図書館について聞きましょう。うん。じゃあね、行かなあかんねん。あ、俺がいつも配達してる。あ、そうなん？あの読書灯はなかなか維持が大変なんだ。でも頭のいい人たちに囲まれていつも場違いな気分になる。まあ君は結構賢そうだから問題なく溶け込めるさ。君とワイワイは。なんでお前俺の存在を知ってんねん。ちょっと君とワイワイはって、ともかく君に会えてよかったよ。ニコだよ。そうだった、また会おうな。やべ、じゃあな。なんで俺の名前だけ知ってあいつ。急いでるみたい。ミーたちも急いだ方が良さそうだね。みんなが頼りにしてるから図書館を探しに行こう。そうやね。じゃあ早速図書館を探しに行くとして。あ、なに？なんか一昔前の歌い手みたいな格好してんなお前。え？はあ、大丈夫？おう、救世主様か。これは啓示かもしれないな。教えてくれないか。君は太陽で世界が救えると思うか。まあ、分からへんけど、まあやってみないとね、それは。だが君自身はどう思う？ミーはワイワイの言うことを聞くべきだと思う。だってワイワイのおかげでここまで来られたんだもん。ではその信念を君の答えとして受け取っておこう。どういう意味？君次第でどのような意味にでもなる。なんやねんお前、ふざけたことで。歌詞か？歌詞言うてんのか？作ってんのか？おう、ええー、の考えすぎのメッセージちゃん。これどこ行ってんのこれ。なんかどこも別に入れるとこないんでですけど。あ、ここか。これこっち行ってみるか。うん、見えへん。ニコ、あ、これ路地か。路地裏っぽい。ああ、なんや、え、なった、見た。うん、目の前が一瞬真っ暗になって、それで何かが見えたような、すごい短い夢みたいな。何だったんだろう。何やったよね。なんか一瞬目の前に映ったってことはあれかな、気のせいってことになるのかな。でも映像として映ってるしな。何なんでしょうね。横切ったとかっていうわけでもなさそうやし。これは色褪せたチラシ、うん、これは一緒か。ちょっとこの上から攻めてみるか。一個一個行ってみるか。長いな。あ、また広がってるわ。迷路みたいね。ここ行ってみる？ん？あ、明るい。あ、これ色ちゃうぞ。なんか赤く光る液体がたくさん入った瓶。うん、赤なんだ今回は。大きな本だ。タイトルはロボットを理解するにはだって。これは？なんかこれも光ってるよ。大きなプラスチックの板がいっぱいあるよ。これを入れる場所がどこかにありそうだね。待って、ワイワイ、本当にこれ全部持っていくの？すごく重そう。そうだね。あれ、とっても軽いよ。なにそれ。厚いレンズ、凸レンズ、薄いレンズ、ボコレンズ。何に使うんやろ。まあでも何かに使うんでしょうね。てか俺気になってんのはさ、実はね、一番最初のやつ俺気になってんね。鉱山に行けへんかったやろ、乗り物がどうのこうの言うて。ほんで墓場にも行けへんかったやろ、兄弟のやつ、お母さんに会いたい言うて。そこも行けへんかったから。あ、メモ、店頭屋さん、頑張って働いてくれてありがとうだって。もう誰かの写真。そうなんや。まあ、だから回収できてないことがまだある気がするんですけどね。まあここはいいか。とにかく今なんかレンズをいっぱい手に入れました。あれをどこかにはめていくのでしょう。で上に行きますか。じゃあ上から潰していくっていう感じで、スーパーの買い物の方式というかな。マークアップさんですか。いや、小籠包は東大産業排水の含有量は可能な限り少なめだよ。補充しよう。うわ、すごいな、この人。この見てくれで小籠包売ってんねや。お前は何売ってんの。これパンです。絶対パンですよ、あなたは。これは何、魚のカツさ。そして衣は俺のお手製。あ、そうなんだ。お手店なんかな。なんか、まあ、そういう店があるんでしょう。あ、ここ入れる。え、
なんか押してもらった。何も起きなかった。ん？これなんかカメラっぽくない？しかもここになんか電池はめるとこみたいなあるよね。そうやね。ここになんか丸いレンズみたいな紙かなんか出てきそうか。ちょっとパッと見た感じはカメラっぽくて、こうやったらなんかバシャンって映してくれるみたいな、あのなんかふと思いつくのはやっぱり証明写真っていうんですか、なんか運転免許証みたいな感じに写真を撮りに来たのか。そうか。俺はここに立っておこう。何なんでしょう。あ、なんか定食屋のおばちゃんみたいなやついるやん。焦げた砂糖みたいな匂いがする。まだ揚げキャンディー串を美味しく作るために練習している最中の。でもそこまでまずくはないよ。はい、申し訳ない。ちょっとね、3時間ぐらい収録したんで、1回収録を止めてね、休憩してまいりましたけれども、なんか起動したら、ワイワイと呼びかけられてますね。あ、どうした？聞こえるよ。ああ。はあ、よかった。何が起きたの？一瞬何もかも真っ暗になった。あ、なるほどね。いちいちそんなこと言ってくれるんだ。まあ、このカメラのところからまた移動していくということで、まあ、見たことないとこばっかりなんですけど、あ、ちなみにこの人は何もなかったですね。この人は何でしょうか。また新しい人が出てきました。なあなあ、びっくりする。教えて。よし、でさ、これからやってくる水不足に備えて、みんなのために薬を開発し、ああそう、このビルを一つ水に、あ、ピルか、びっくりした。ビルをってどういうことかと思ったけど、そしてその水を飲む。そうするとだ、なんと二度と水を飲まなくて済むようになる。ほう、すごい。植物の成長だって早くなるんだぜ。それってどういう仕組みなの？ほら、無料サンプル持っていけ。あ、なるほどね。これ植物に使うやつじゃないか。じゃあ早速戻ってみますか。こっちは何だろう。これは行ったことないとこやね。戻るわけじゃないのか。開く？開いた。なに？え、これ大丈夫？なんか、え、こういう一本道めっちゃ、一本道めっちゃ怖いよね。なんか先に進んでしまいそうやけど。お？何の部屋？これ？あ！バス！なんやろ？まだあかんってことかな？なんかの時にこれでも来そうですよね、ここね。ちょ、行き過ぎて行ってみましょうか。なんかめっちゃ広ない？このマップっていうか、この大都会新東京みたいなとこ来たら、あ、このドアの鍵外せそう。お？あ、どっかと繋がったってこと？なんかな？ちょっとしたワープというか、近道みたいなことができるということっぽいね。これ持ってきた、あ、なるほどね。一番右側に戻ってくるってことか。なんか全然わけわからんとこ来ました。あなたは？どうも人間。あー、図書館か。はい、ありがとう。あ、これ図書館で、ね、まあ、頭爆発してしまってる人は？世界が滅びるならパッと消えてなくなるか、それともじわじわと滅びていくか、あんたならどっちを選ぶかね。ぶっちゃけ私は戦車の方がいいな。なんかあの世界が滅びるっていう時よりも死に方って言うたらそうかもしれんな。パッて死んだ方がまあ痛みは感じんで済むというかな。まあ確かにそう言われてみればそうかもしれないけどね。まあ図書館入って行ってみますか。すごい暗いですけど、あ、本はあったね。あー、すごい、寝くそべってる人いる。この人は作者の本には様々なジャンルがあるの。彼が書かない題材はないみたいね。とっても博識だと思わない？そうだね。けれど最近の彼は世界情勢を記録することに集中しているの。ほう。この町が最後の文明の砦だって言われてるんですって。近い将来ここにある本はもしかするとこの世界に佇む他の地域のことを思い出せる唯一のものになるかもしれないわ。なあ、収縮していってんのかな、塔の方に。まあちょっとわからないですけどね。この作者っていうのが名前みたいなんですよね。彼女が言ってた作者っていう人は実は一番最初の方にも出てきてまして、私ちょっとカットしましたけど、まあ、それが誰なのかなっていうのは気になってるんですよね。は？え？はい、この人話しましたけどね、結構喋ってくれたんです。やっぱりおしゃべりでしたが、まあここに何しに来たのって聞かれて、別に何しに来たわけでもないんですけど、あの作者っていう人ね、ここでこの女の子と話してた作者っていう人、あの人はここにいるんじゃないかと思って訪ねてきたんですって。あの女の人はね、ただどうやらここには現れないというか、なかなか人前には現れないらしいですね、作者という人は。で、私がふと思ったのはもしかすると
あなたは絶対作者ではないです。それは私は断言できる。ただ作者っていう人がエレベーターで一緒に乗った人が作者なんじゃないかと思ったりしてます。あ、ブッククラブ、このなんかこいつだけ話聞いてみようかな。じゃあでさ、作者についてどう思う？ん？作者の本はもう読んだ？まだなら読んだ方がいいよっていうね。あ、ここになんか光ってる本あるよ。表紙に黒いクローバーが書かれた大きな本、蛍光体の総合ガイド。あー、これ読まなあかんのかな。あね、すごいことを聞きまして、今作者っていうこの本を書いている人ね、名前わからないですけど、その人はすごい量の本を書いてるんですって。もう尋常じゃないぐらいの量を、だから1日に何冊っていうレベルでブワーって本を書いていってんねんって。これ一人とはどうも辻褄が合わないってこの女の人が言ってて、ほんでこの左側見て、実はものすごくちっちゃい何かが本を読んでんねん。これ気にならへん？読むのがすごく早いね。だってほとんど絵だもん。そうなの？うん、そこじゃなくて、だから一体何なのかが知りたいんだ。あ、違う、背景じゃないんか。俺頭がテレビなんかこいつ。あ、俺ね、あれが背景やと思った。本だけ動いてるんやと思ってたけど。あ、そうか。まあ一応他の人にも話を聞いてね、ちょっといろいろ見ときます。そや、あなたは作者ってかっこいいよな。世界中を空飛ぶ機械で旅してるらしい。ああ、彼が持ってるんだ。そうやって本の資料や題材を集めてるんだ。わあ、ああ、じゃあ作者を見つければ全て話がまとまるよね。あの洞窟に関してもまとまるし、洞窟一番最初のね、あとあの兄弟のね、お母さんの墓みたいな。もう頭が本ですよ。すごいな、しおりがベロみたいになってる。もうその本に何をしてるの？心配すんな、これは俺の本だ。俺が書いた。あ、書いてんのか。修正しようと思ってな、本棚から引っ張り出してきた段落にいくつか線を、いや、ほぼ全てに線を引いて消していかなきゃなんねえ。なんで？だってそうしないと俺があいつの真似をしたと思われるだろ。あいつの真似をした？作者のことさ、これ以上本を書く意味があるのかもうわからねえんだ。作者が同じことを書けばみんなは結局そっちを好きになる。あいつのより前に出版された本なんて誰も覚えちゃいないんだ。別に恨んでるわけじゃねえよ。憎んでるか。みんながあいつの本に熱狂する理由はわかる。あの男は素晴らしい才能の持ち主だ。だがなんというか傷つくのさ。最初に書いたのはこっちなのに。そうやな、そうやな。例えば俺がもし先にブンブンハロー YouTube って言ってても多分話はな、通じんな。 CEO かお前、名前 CEO やろお前。あ、目玉にか。初めて街に入った時にね、地表の図書館を探すようにって、そう言われたね。そうやね、ここやね。その通りです。お、よかった。それでやっと着いたけど、これからどうすればいいのかな。大きなロボットはここに手がかりがあるって。うん、図書館長、上司に聞くことで、聞くべきことです。彼女にはおつなぎします。あ、女の人な。うん。うん。繋がらへんのかーい。あ、いいのな、いんのかよ。仕事に集中している際、彼女はあらゆる電話を無視します。数日間通うこともあります。数日間って。持ち場を離れてもいいようにプログラミングされていません。それじゃあミーが行ってもいい？もちろんです。収蔵庫には私の後ろにある階段から行くことができますよと。ありがとう、しよう。まあとにかくご多忙っていうことですね。まあ仕方ないでしょう、それはね。俺もあんま電話好きじゃないね。かけんのは好きやけど、かけられない。え、なに、ね、関係者以外。お前が入って言うたやないか。ここを通るには図書館持ってないよ、そんな。図書館長、常時に聞くべき。だから図書、うん、だ、いや、もうええて、繋がんで。違うやん、違うやん。図書館長、常時に俺会いに行き、常時なのに女なんていうか。違う、もうかけたってさっき。え、なに、もしかして次はかかる？かからへんのかーい。もうこれ言いたくて言いたくて、もう仕方ないな。うん、私のプログラミングは融通が効きません。制御化されていないのです。はーい。お、じゃあ待たせ。じゃあこれあげましょう。でもこれだけでいいのかな。あれ、おそらく水に入れるのだろう。あー、どっかで水入れなあかんのか。でも戻れないんで、じゃあ今まで入手していた方法とは違う水の得方。どっかにあったか、水なんか得られるとこ。ん？何ここ？え、ここ来たことないこのとこ。どうしたの？金魚飼ってんの？頭に。いや、お魚がいっぱいだね。ああ、この子たちのことが心配だよ。そうなの？四角形の粒子とやらが主要パイプラインを破壊したって噂を聞いた。
水がまだ流れるうちに使っておくべきだな。俺に水ちょうだいよ。え、水くれへん？はあ、水不足は嫌だな。あ、パイプラインがどうのこうのが、あ、ここか？これや、この空の缶みたいなやつ、これを持って水入れられへんか？よっしゃ、ナイス。すまんな、ちょっと水もうたぞ。これでじゃあ組み合わせるんじゃ、ウォーターピルと水の缶。うん、水入れられる？それ、よしよしよし、すぐに溶けたね。できましたね、薬用水。オッケー、これを持った状態でじゃあもう一回行きましょう。はい、お待たせ。ナイスアイディア、ワイワイ。この水ならきっと種もすぐ育つね。これでどうでしょうか。小さな葉っぱが生えた。ちっちゃ。え、これこんな、お前木長いぞ。それあれちゃうんか、なんかね、ジャックと豆の木じゃないですけど、それ上登ってみたいな、そういうことじゃないのかな。あんな、まあ守ってな、お前な、あとはもう任せたぞ。あれ、ここは全然違うとこかな。なんか図書館のところの作りと同じですけど、図書館は右側にございましたが、これは左側に来ております。うん、図書カードが欲しいんですけどね、どっかにないかな。あ、なんか工場っぽいね。研究所へのアクセスをさらに得るには、セキュリティシステムテストに合格しなければならない。はい、光の色を特定の配列に変更しなければならない。順番に取り掛かります。どういうこと？ん？何これ？ん？青と緑と赤とあんのか。あ、ちなみにですね、図書館にあった情報としては、あ、メモある、ちょっと先読んでいい？一色ずつ試すのが良いでしょう。はい、一色ずつ試すのが良いでしょう。これ何？被害がいっぱい入った大きな鉄の箱。うん、あなたはビブ。ここはプリンター室です。機械の部品を作っています。ロボットもです。ああ、 3D プリンターみたいなことか。前回のテスト結果を書き留めるのも良いでしょう。前回のテスト結果を、ほんであと下から入れたから、これ逆から行ってみようか。ここやね、ここにもなんかあるんじゃない。それでも無理ならパズルがリセットされるのを待ちましょう。次は簡単なものが出されるかもしれません。はあ、恐れんのかよ。なんやねん、逆から入ったわ俺。前回のテスト結果を書き留めるのも良いって書いてるし、一色ずつ試すのがいいって言ってるのは、もしかすると例えばやけれども、こういう風に赤ってして押したら、あ、ゼロ正解。あー、そういう風にして解いていけと。ゼロ正解ってことは赤はないってことでしょ。これだいぶいいんじゃないか。青にしてみる次。いや、9回いけるんであれば、俺が思うに、これ1個ずつ確かめていっちゃまずいかな。これあかんかな。一回やってみていい？これはゼロ正解やろ。っていうことは青じゃない、あかんな、これ多分、ってことは緑ゼロ正解か。この時点でこれは赤でもないから黄色だということが判明しますよね。で、これで1やから、次は青ってやってみてっていう風にやっていたらどうやろ。1つか。ってことは青は違うな。待てよ、今黄色ってことになってんねんけど、これ青。あ、4つ正解きた。あと2回な。青か緑かやねんけど、これ多分な、青か緑か黄色やねん。でも俺2回しか失敗できひんから、ちょっと緑にかけていい？どう？4つか。あ、違うか、あと1回やな。え、黄色か青かどっちやと思う？俺、これ青か？青か黄色かやねん。うわ、黄色臭い気するけどな。なんかその方が難しいやんか。じゃあ青でかけていい？でも俺、一か八か男は青でかけるよ。よしよしよし。では、足の蚊に刺された部分にも綺麗にバッテン打ったんで、この先に行ってみましょう。うん、広がってますね。おお、どうした？大丈夫か？僕のロボットが、何が起きたの？わからないんだ。少し目を離した隙に。あ、やられてしまったってこと？これ。近づかないでください。へぇ、あれはロボットの、なんていうの、あの仕業ではないのかな。どういう風な、よくわからない。戦ってるものがよくわからないんだよね。言っちゃうと。あ、ここにもドアある。同じ仕組みやね。うわ、ここなんか、まあ右の人は普通、上の人も普通だけど、この人は異常やな。これ何これ。うん。作者ならこの状況で何をするだろう。シルバーポイント博士はいつも彼の研究を参考にしている。
シルバーポイント博士、あなたか。最近さまざまなことが起きているせいで誰一人としてあまり睡眠が取れていない。ああ、四角形粒子にロボットを何体か破壊されてしまった。ああ、寝ちゃった。あ、寝たん。そのまま寝たん。すごい能力の持ち主やな。すごいやついるなお前。もうこんなのうんざりだ。昔が懐かしい。ロボット修理ロボが故障してしまう前の昔が。これからは人間がロボットを組み立てなければならん。うん、でも君はロボットじゃないの。いや、え、ちゃうの。だって僕はロボットのように話してるかい。そうでもないけど、そやな、その頭っていうのがもう、それがどうしたっていうんだ。うん、なんでもない。受け入れたくないんかな、自分がロボットであるということ。回転が止まりません。こいつだけめっちゃ頭長ない。なんで、なんでここまで通常の頭やのにこいつだけ頭こんな長いんやろな。あら大変、こんなに早く来るって知ってたらロックを解除してたのに。こんばんは。変な、セキュリティ対策してて、ああ、あれか？あ、大丈夫だ、大丈夫、それは。うまいうまい、そうやね。俺のおかげってとこあるから。それで、何か聞きたいことある？ん？誰？まず。図書カードって、そや、図書カードちょうだいよ。あかんの？それは図書館で聞いた方がいいかもね。あかんねん。そやねん。会うのに必要やねん。っていうかもう、会うのにも必要やし、図書カード作るのにも必要らしいねん。そやねん。そうなの。ふふ、常時らしいわ。残念、タイミングが悪かったみたいね。ん？あ、わかった。私の図書カードあげる。再発行してもらうのは簡単だから。あ、ありがとう。ありがとう。あ、ダメかも、忘れた。受付の図書館ロボットは顔確認が、顔認識ができるんだった。カードに載っている私の顔写真だとあなたと一致しないわ。あなたの顔に私の顔写真をくっつけてあげましょうか。何言ってるのかどうかな。冗談よ。でもどうかしら、運が良ければロボットが間違えて認識してくれるかもね。最悪の場合は写真が撮れる場所を探せばいいだけだし、それはもう分かりやすいですよね。分かってるんですよ僕は。棚から何か飛び出てるよ。 ラメが入った糊のチューブだ。何や、ラメが入った糊のチューブ。はい、もう一度このキップとお話ししてみましたけれども、キップも作者、あ、はい、あのお姉さんどこかで見なかった。あれ、赤髪ロングか。琥珀遅れたロボットのお姉さんと何か関係あるのかな。聞いてみたいんだけどいいかな。ああ、いいよ。聞いてみ。ほんの一回答えてくれるかな。あんまり無茶したらダメよ。目標も大事だけど、それまでの旅路も大事。月並みだけど本当のことよ。うん、聞こうかな。聞けへんやん。聞きた、俺も聞きたいけど、それどうやって。あ、琥珀か。琥珀持ってで、これでお姉さん話しかけるってことか。あら、それって どうやって手に入れたの。不毛の地にいたロボットのお姉さんがくれたんだ。よく見たらお姉さんとそっくりだね。はあ、なるほど、そういうことね。はあ、とんでもない飛躍進歩につながるはずだったのよ。私自身をベースにして、そうすればロボットが暴走するっていう姿を私は初めて直視したのはその時が初めてで、そしてこれ実際最初のだと思うの。生きてきても最も恐ろしい日だったのを覚えてるわ。でもね、私諦めたくなかった。だから私はあの子を見捨てたくなかったんだけど、でもみんながそうしたの。きっとそれずっと、もうこれ以上言わせないで私に。でもね、そしてそれから二度ともう戻ってこなんか。いや、ごめんなさい。こちらこそ長々とごめんなさいね。鼻が詰まっちゃった。その琥珀なくさないようにね。うん、わかった。ちょっと本当に鼻が詰まってしまいましたけどね。もともと詰まってるんですけど、とにかくあのお姉さんが言ってたのは、彼女自身のロボット、まあ彼女自身をモデルにしたというかな、考えるロボットっていうのを作りたかったんですね。で、それを、あれなんや、あ、違うか。で、それを作ってみたんですけど、ちょっと暴走しちゃったんですって、あのロボットね。私の時には結構普通だったんですけど、まあ本当に暴走しちゃって手のつけようがなくなってしまった。そして、彼を、まあ、不毛の地に置き去りにしてしまったということらしいんですね。何してるんですか？そんなとこ玉投げするとこちゃいますよ。で、あれ？え？あれ？全然ちゃうとこ来た。あ！ワイワイ！今のキツネ見た？あ、見た。木の後ろに逃げてった。え、どこ？俺カメラのとこ来たつもりなんですけど。あ、これお前なんか一瞬垣間見たやつちゃうんけ？私を探しているのならごめんなさい。あなたと話すことはできない。今はまだ。でも約束してくれないかしら？あ、女の人？え？もし戻ってこられる方法を見つけたら、戻ってきてほしい。
は？え、それどういう意味？返事がない。え、あ、いなくなった。戻ってこれる方法を見つけたら戻ってきてほしい？おぉ、なんか意味深なこと言うな。え、カメラ、てかカメラどこやねん、ここか？あ、なにこれ、え、ここも俺知らん。ここ変に暖かいな。あ、猫じゃないこれ。猫にものすごい等身長い人いる。あら、猫ちゃん、迷子なの？ミーのこと？一緒にどう？一緒にって、君の猫と？そう。だけど、ミーは猫じゃないよ。猫みたいに四本足で歩かない。猫の目をしている。ミーの目は普通の人と一緒だよ。ミーの世界だとそうなんだ。あ、そうなんや。あなたの帽子、猫のような形をしている。でもミーはただの人だよ。それでもあなたを歓迎する。私は迷子の人間も守る。ありがとう。だけどミーは迷子じゃないよ。ワイワイが案内してくれてるから。そう。なんか、この人なんかありそうやけどな。あ、ビャーンって歌。ん？あ、って歌ねー。ビャーンって歌ねー。うわ、かいらしいわ。なあ、こんなとこにこうやって足スリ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 してな。やれ、これ。これが私の本来の役割。あ、ヒーターな、お前。あ、ヒーターなんや。あー、そうなんや。いい役割やね、でも。あら、疲れてるのね。休憩する？今は寝ちゃダメなの。あ、別にいいよ。寝てもちょっとぐらいやったら。へぇ、あの人、あんなにごっついのに。温める役ってちょっともったいないな、なんかな。あ、ここも知らんよ俺。なにこれ、壁に面白い模様が描かれている。羊かな。羊、なんか羊に、てかこれなんな、なんでこれ残ってんの、まだ羽。これもよくわからへんな。ここやね。これちなみにね、ラメ入りのりとで、例えば熱いレンズ無理か。これはじゃあこういう感じじゃないのね。だ、例えばやけど、この熱いレンズってやつを装備した上で、こことかはどう？あ、はめられた。え、でも俺この順番わからないよ。全くわからない。これ全部はめて一回いってみる。はい、はめました。で、ここに何か入れる。ここにスロットがあるよ。紙かなんか出てきそう。これは、あ、はめ込む場所が間違ってたみたいだね。わいわい。はあ、これなんかありそうですね、ヒントが。あー、なるほどね。この人が今教えてくれました。ここの、このカメラ屋さんは、まあ、今もう営業してないんですって。職を追われたんですって、ここの人たちはね。で、今行商人になってるらしいね。もしかしたら他の人たち、昔カメラの技術屋さんだったでしょ。あー、もうこの人、あ、この人やったんや。はいはい。もちろん凸レンズと、お、ボコレンズか。あ、これこの人らのいる順番とかそういうことか。うん、だいぶ前のことだからな。膨らんだレンズは端っこにつけてたと思うんだが、どっちの端かは忘れ、ないはい、膨らんだレンズはどっちかの端で、この人は、なんでこの人はボコレンズとかなんとかレンズ、圧も薄もされたけどいつも一緒に過ごしたとかそういうことかな。圧と薄の間、薄の間が凸レンズとかそういうこと、難しいな。薄いレンズを2つの湾曲レンズの間に置くんだった。はい、では、情報をまとめたいと思います。これまた面白そうですね。まず湾曲、薄湾曲という情報をいただきました。ありがとうございます。湾曲っていうことは、あ、この凸レンズとボコ凸レンズ、このボコ凸レンズの間に薄が来るということが分かってます、まず。で、もう一個分かってるのは、膨らんだやつ、膨らんだってことは多分凸レンズ、この凸レンズに関してはどっちかの端に来ます。右か左かの端に来ます。さらに、湾曲、どの湾曲した、レンズよりも左側に分厚いレンズは来るということです。どれよりも左側に、ということを察するには、今の感じでいくと、はい、一回これ自分なりに適当に置いてみましたけど、一回こうやってみましょう。はい、あ、動きましたね。よかったよかった。答えは左から、熱いやつ、ほんで、へこんでるやつ、さらには薄いやつで、一番右が、ボコ凸みたいなやつね、でした。よし、じゃあこれちょっとこうしましょうか。お、あ、チーズ、あ、いいやん。わ、目がえな、すごいね。あ、出てきた、プリクラみたいな。こんなでっかい機械やのにこんなちっちゃいねんな。ミーの写真、ミーの目っていつもこんなに大きいね。浜崎あゆみか西野かなぐらいの目してるもんね。いいじゃないよ。これを多分貼り合わせるんでしょ、キップの図書カードに2個の写真を。え、あ、
ニコの写真ラメ入りのりかで、ベトベトして、あ、ラメも鳴って、切符と図書カードとニコの写真、よし、これで上司まで一直線ですね。はい、お待たせ。バコード認識中、顔認証を実行中。おう、成功した。どうぞお取りください。良い一日を、キップさん。あ、そうやね、名前も書いた方がよかったね。よし、じゃあやっと上司に会えるんじゃないか。これ結構長い道のりやったからね、楽しみにしてるよ。ん、あれ、こんなとこに電話置いてるやん。古い電話なんか。行ってみますか。まさか。あ、これが上、嘘でしょ。あなたが救世主ね。まあ、なんて可愛らしい子なんでしょう。ありがとう。何か手伝えることはあるかしら。うん、次にすることを教えてほしい。ミーは塔に行かないとダメなんだよね。そうね、塔よ。中に入ることのできる小さな部屋があるのだけれど、ごめんなさいね、そこから先へ進む方法を誰も知らないの。この世界に関する本を読むことだけに人生を費やしてきた私でさえ。あ、本読む側なんだ。ワイワイの助けが必要だと思うのだけれど、詳しいことはわからないわ。そういう本は今まで読んだことがないの。一冊ぐらいありそうなのにね。世の中そんなものなのでしょうね、きっと。ジレンマね。本を読んだ方がいいんか。なんかここら辺ちょこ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 出てきてるけど、これ読んだ方がいいんでしょうね。ところでさ、この奇妙な日記っていうのさ、いや、組み合わせるんじゃなくて、もう何したらいいかわからないんだよ。結構調べてるんやけど、何もわからへんねんけど。あ、この本なら持ってるよ。多分ミニはわからない文字みたいなので、書かれているみたい。あら、そうなのね。少し見せてもらえるかしら。はい。あ、これか。めっちゃなんか、うわ、すごい時間かかった。こう、いや、よくわからんくて全部本読んだんですけど、何のヒントもなかったんですよ。まあ、信じられないわ。どこで見つけたの？不毛の地の、あ、金庫で見つけたんだ。忘れたっけ、なんか、そうやって忘れた、なんか、俺のなんか、パスワード抜かれるんか思って、うん。ここは非道肌脱いで、あなたのために解読してあげましょう。うん、この日記を少し借りてもいいかしら。しばらく時間はかかると思うけど、許してちょうだいね。大丈夫だよ。はあ、ごめんなさい。あらら、かわいそうに、なんと、まあ、私たちのために頑張ってくれたのね。あ、なるほど、それで寝られるんか。上の階にゲストルームがある。なるほどね。いやー、ちょっと頼むわ。じゃあ解読しといて。読めるも読めへんも俺はまだ開いてもないからね、あの日記をね。やっと糸口つかめたわ。ちょっと歩き疲れたな。うん、寝てみよう。じゃあ、寝たらゲーム閉じるんちゃうんけ。わあ。